皆さんおはようございます。今日は土曜日の、まあね、今朝5時半ぐらいなんですけど、どこに行くかというと、今日はね、まあ今日土曜日、そして日曜日の深夜ぐらいに帰ってくるんですけど、まあね、友達みんなとデンマークに今日は行ってきます。でね、みんなも連れて行くので、まあ今日はね、ブログって感じで撮っていきたいと思います。結構ね、まあ僕ヨーロッパの中ではイギリスしか行ったことないので、今回デンマークが初めてです、他の国で行くのは。でね、結構ね、イギリスからだとフライトとか安いんですよ。3000円ぐらいでね、フライトを取れるので、やっぱりね、ここにいる間にそうやっていろんなヨーロッパ、いろんなところ行ったりね、しなきゃいけないと思うので、友達と初めてのトリップということでデンマーク行きます。荷物はね、全部このカバンに収めました。こんなね、少なく収められたの初めて。本当にね、最低限のものしか持ってかない。今ね、ちょっと出かける前にチキンサンド作って持っていこうと思ったんだけど、ちょっとね、もうタクシーが来ちゃって時間ないから、もう行きます。まあ飛行場でサンドイッチ買ったりする。バスはね、6時に乗んなきゃいけないんだけど、もう5時46分すぐ行かないといけない。飛行場にね、着きました。バスね、5時59分1分前ギリギリに乗りました。6時発だったんですけど、7時半、フライトね8時半です。なので1時間あるので、ちょっとみんなでレストランで食べます。ブラザーたちといます。ピーター、ハンガリーからの友達、そしてみんな見たと思うけどアレックス、みんな超でかいやつ、それとみんなが大好きなチッド、ビーガン男、それとエディティア。朝ごはんはこれね、スモークサーモンと卵2つ、エクスベネディクトって言うんですけど、エクスベネディクト、まあ、トーストと上にね、特製ソース、超うまそう。これにレモンをかけていただきます。金はもちろんビーガンだから肉は食べれない、なのでアボカドとトースト、アボカドと超うまそう。アレックスはオムレツとソーセージ。 There's sausage inside。 ソーセージが中に入ってるオムレツ。 That's pretty good。I don't feel too bad now. Yeah, I can't believe this. Is this fucking vodka? What's this? Drink it, it's water. Alright. You sure? Yeah. 今ね、ゲートに歩いてます。1時間50分ぐらいだね、フライト。多分ね、眠たいので寝ます。寝ます。寝る。とにかく寝る。寝て、着いてね、多分ね、あっちは雪降ってると思います。なので、まあ楽しみだね。雪は僕好きなので。どっちだ、どっちだ。 I'm just gonna get drunk。 まあいつも通り僕たちは時間ギリギリに行く。ボーディングアウト3分ぐらいしかない。超寒い。雪降ってる、こっちは。Oh yeah. 眠たかったけど、寒さのあまり目が覚めちゃった。ピーターが喜んでる。今雪玉投げられて僕の背中に当たった。1リットルのカンカンのビール、やばいでしょ、これ超でかい。
Now I'm 4 or 5 seconds from wildin', and we got 3 more days till Friday. I'm just trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would tell me, ooh, that's all I want. I think I've had enough.今ね、街中に着いたんだけど結構寒い、マイナス4度ぐらいかな今で、ヨーロッパで初めての雪。今日は何しよう、まだわからないけど、まあ、結構観光っぽいことをすると思うな。観光っぽいことして、みんなもう雪合戦始めてる。Woke up an optimistSun was shining, I'm positive. Then I heard you was talking trash. I thought a mystery. Hold me back, I'm about to spaz. Yeah, I'm about 4 or 5 seconds from wildin'.いろんなね、店がある寿司屋とかもあるし、まあ、デンマークの料理どうなのかわかんないけど、ちょっとね、荷物下ろしてからまた帰ってきて食べたいと思います。めちゃくちゃね、お腹空いてるから楽しみ。Oh, are you hungry? Alec? Yeah, hungry. Yeah. Got some sushi. That's beast. No, not sushi. 僕はね、あんまり寿司今は食べたくない。We're getting sushi though. Not that nice. Fish cake, 75% fish and some spinach. He loses the shot, and it's Danish, Danish tradition. Yeah. And in Denmark, they call this fish, those fish is fish. これね、フィッシュケーキって言って75%あの魚で、あとはね、ほうれん草とか中に入ってる。すごい美味しそう。Is it good? Pretty good. I love it. デンマークのどの町に来てるか言ってなかった。コペヘーゲンという町に来てます。首都。デンマークの首都、コペヘーゲン。こっちはね、歩行者用の通路と、こうやってサイクルレーンがすぐ横に。安全だね、これだったら。みんなこんな自転車見たことありますか？これね。前に、まあ、荷物とか乗せて乗る自転車初めて見た。今晩ね、泊まるところに着きました。結構思ったよりいい感じ。ここね、ベッドルーム一つはいはい、避けましょう。はい、避けましょう。で、ここをね、まっすぐ行くと、まあ、トイレとシャワーがここにあって、おった、ハンドル取れた、これそれとここがリビング、キッチンもある。だから料理もできますね。料理は多分しないけど、あのこの家の持ち主のマークさんなんですけど、マークさんもフィットネスをなんとやってます。 show us your abs man。 ほらほらほらすごい偶然。なんかね、チャンネル始めるって言ってました。 You gonna start a channel here? Yeah! Yeah! Hi! で、ここにサプリとか置いてある。プロテイン、プロテイン、オーツ。これ氷割れたらほんとピンチ。割れないっすね。もう硬い硬い硬い。全然大丈夫。Think I've had enough. I might get a little drunk. I say what's on my mind. I think we can do it. Oh boy. Copenhagen. Cause all of my kindness is taken for weakness. Now I'm 4 or 5 seconds from wildin', and we got 3 more days till Friday.I'm just trying to make it back home by Monday morning. I swear I wish somebody would tell me, ooh, that's all I want. I think I've had enough. I might get a little drunk.
このね、フィッシュケーキ初めて食べるんだけど、すごい美味しい。なんかケーキとかパンのような食感なんだけど、魚の味がすごい濃くて美味しいです。Hold me back, I'm about to spaz. Yeah, I'm about 4 or 5 seconds from wildin'. And we got 3 more days till Friday. I'm tryna make it back home by Monday.まあね、いつもは栄養とかカロリーとか数えてるんですけど、まあ、今回の2日間は数えないです。月曜日からちゃんと、まあ、食事をしてやっていきます。今ねちょっと遅めの昼ご飯済ませて4時ぐらいです、まあ、今からあの夜ご飯まではずっとあの観光客っぽいことをしたいと思います。いろいろ見て回ります。で夜ご飯食べてその後はクロス、多分みんなでクラブかバーに行きます。今回はクレープは食べない。美味しそうだけど。今ねスーパーに来てスナック買いました。買ってないけど決めました。アーモンドね、これ 200g 入ったやつとプロテインドリンク、これ 21g タンパク質、それとバナナ。今ね5時半ぐらいなんだけど、これスナックにして7時半ぐらいにまた夜ご飯食べます。夜出かける前に。Who cares, man? 次の日の夜です。今夜の12時半ぐらいなんですけど、ちょっと今日はいろいろ理由があって撮影できなかったんですけど、まあ、帰ってきてね、まあ、今タクシーとかバスとかはちょっと使いたくないので、高いので、なのでねボリスバイクっていうバイク、自転車を借りれるんですよ。なのでこれに乗って家に帰りたいと思います。で今チケット買って、ここにね番号が書いてあるんだけど、フォーカス、そう、これを入力すればバイクが使えるっていう。ということで帰ってきました。もう夜すごい遅いので寝ます。で明日からまた、まあ、いつも通り、まあ、食事してトレーニングして、まあ、学校もやっていきたいと思います。このブログね、ぜひあの面白かったらライクお願いします。顔見てわかると思うんだけど相当眠いのでもうここで終わりにします。 Alright、 またね次の動画でお会いしましょう。ではこの次まで。